旅する筆文字きょんちゃん、高知に行ったよ。開運言葉でいい人生にしていこう。きょんちゃん YouTube。奥
思ってたらこのちゃん出て、で、申し込もうかなって自分で思ってないなと思ったら、ちょっとそれなんて私にこのちゃんが話しまって、やっぱりこれは申し込んどこうってね、このちゃんも何かどうしてもね、ダメだったら優しいメッセージをくださったので、思い切って申し込んだら、本当にぎゅーっと埋まってる予定で、この手ばっかり。すごい。っていう感じです。で、今日もちょっとこの後、夕刻がちょっともうしてで、朝、カフェのところに日の母がいるので、朝、養生のところに先にきれいになりますから、参加させていただきます。一人でやって楽しいことってどんなことっていうことなんですけど、私はもう間違いなく面倒の作品の作りとか、もう一人でやってて楽しい。そんな感じです。よろしくお願いします。ちょっとぐらい変なになっても大丈夫。なんかあんまりついてない。もうちょっと色つけて。懐かしいこの曲。皆さんの作品です。皆さん手形と色と筆文字で素敵な作品が出来上がりました。こうやって T シャツやトートバッグにもしましたよ。高知の皆さん、一緒に楽しんでくださりありがとうございました。また高知に来れることを夢見て、今日も見てくださりありがとうございました。それではまた。